あれ年配の方々がいらっしゃらないんですけど。わかりました。入っちゃいました。大変だからね。はい、大丈夫ですか？準備整いました。最後まで3曲続けていっちゃいますよ。ね、そう楽しみましょうね。はい、では構え。ちょっと待ってって言ってない？ちょっと待ってって聞こえた気がした。大丈夫？大丈夫、慌てなくていいよ。踊り子さんかな。そうかな。何名か。待ってって言った。一瞬。待ってるよ。待ってるよ。慌てなくていいよ。見て見て。大丈夫大丈夫。あ、よかった。大丈夫よ。いい場所取ってね。あ、見てる方々でも踊る方はね参加していただいてもいいですよ。ね、あんたビンゴやってる。あ、ビンゴね。みんなでお客さん行ってます。なるほどね。これ以上雨が強くなって違う人に皆さんならないように早めにやりましょう。あとはでも楽しんじゃいましょうね。はい、できます。はい、じゃあスタート。
一曲いきますよ。もう一曲は大好きな栃木のチームの皆さんの総合曲。ちょっとね、雷もう来ちゃってもね、起きちゃってもね、はい、もう大丈夫なんで、はい、とどろけライブお願いしましょうか。さあ行きますよ。はい、構えて。とどろけライブ、はい、はい、スタート。ってない人がいます。はい、じゃあラスト
よさこいといえばこれ、よっちょれいきます。最後まで楽しんでください。それスタート。出てきた。皆さんいかがでしたか？楽し